RRX2.0S 製作機その6、フロントバルクヘッドを組み立てます。パーツを切り出します。カットした箇所のバリを取ります。フロントバルクヘッドにアッパーアームブッシュを取り付けます。フロントアッパーアームを組み立てます。もう片方も組み立てます。グリスを塗ります。フロントバルクヘッドにアッパーアームを取り付けます。アッパーアームのピンをネジで固定します。フロントアッパーアームマウントをフロントヘッドマウントに取り付けます。今回は以上です。次回に続きます。